選手自身がニュージャパンワールドの数あるアーカイブからもう一度見たい試合を紹介、ジ・アーカイブス。一昨年くらいだっけ、 ELP とロビーイーグルスの後楽園のメイン、あれはもうこれ決勝戦でいいじゃんっていう試合を二人がぶちかましてて、あの二人に対して僕はやっぱりあの申し訳なさっていうとちょっと違うんだけど、言葉が通じないっていうのって結構大きくて、やっぱ感情移入しにくいんですよね、英語圏の人に対して日本人っていうのは、言葉を交わさなくても理解できるっていうのは僕らのプロレスっていう文化だから、お客さんに対してもすげえ試合だとかすごい面白いとか、なんか俺の好きなタイプじゃないみたいな、こういう試合の見方っていうのはあるんだけど、そこにやっぱり言語っていうものが加わることでより一層こうもう一段階二段階深く見てくれるっていうのが絶対あるんで、そこで日本人にあそこまで感情爆発するような試合をぶちかました。あとはやっぱりその英語圏の人間でやっぱ日本でずっと戦い続けるってすごくしんどいことだと思うんで、やっぱり、あの二人は尊敬してますね、ケニーさんとシングルできたのはその1回だけじゃないかな多分、今考えると信じられない結果ですけどね、まあ未だにあの試合は覚えてるんで、あのギタラでムエルタを両腕フックしたまんま、もう本当にリバースゴリーボムでただただ落としたんですよ。でそれはキックアウトされちゃったけど、その後のアンヘルで取れたから、やっぱり、あの2つがあったから取れた試合でしたね、コーナーじゃなくて場外から戻ろうとしたら、タカさんのことを俺にぶつけてきて、俺がリングアウトじゃないかな。金丸さんと試合すると一個も素直に終わったことないですね、必ず特殊なシチュエーションになりっていうのは、やっぱりあの人の引き出しの数であり経験でありじゃねえかなと思うんですけどね、まああの人がいなかったら今の僕はいないですからね、まあただハウス・オブ・トーチャーという存在は否定されるために存在しているユニットなので、僕が今のあのメンバーを肯定することはないですけどね、まあそうですね、去年もこれ言ったんじゃないかな、何年も何年もこう優勝候補って言われ続けて、多分同じこと言い続けると思うんですけど、候補って言われ続ける間優勝できないっていうのはもう本当にしんどいんですよね、本当にしんどい。今年はその優勝候補っていうのを返上ですね、できるように、もうさっさと優勝して、優勝候補ではなく実績者になって、でもだからって来年優勝候補から外れるかっつったらそういうわけでもないと思うんですよね。みんなが今言ってる優勝候補って多分みんなの思いがこもった候補なんですよね。だからもうその感情にはもう今年でちゃんと応えようとは思ってます。ニュージャパンワールド、これからアーカイブも続々増えていくようなんで、解約しないでね。